はい、エクスペディションガラニー、今日で4日目になります。チームイーストウィンドは、ヨネ君が、やっぱり体調不良ということで、一応リタイアはしたんですけれども、まあ、3人で、レースを続けるということで、ランク外ですね。まあ、順位はつかないんですけれども、3人で今レースを続けている最中です。で、今回、今ですね、カヤックのセクションで、赤いこの21というのがあるんですけど、これがイーストウィンドになります。随分、ね、追い上げていって、今、ここにいる感じですね。今回、川のセクションが94キロもあるということで、ちょっとその94キロを、川を下るという意味がよくわからないんですけど、どういうイメージなんですかね。そこら辺をちょっと聞いてみたいと思います。お願いします。はい。チームイーストインド、米君が脱落しましたが、3人でレースを再開して、順調に追い上げている状態で、パドリングセクションに入ってます。今、3分の1強は進んでいるところだと思いますが、この川がですね、雨がね、ずっと降ってたみたいで、ちょっと増水して、少しね、川の流れが速くなってると思うので、その辺は少し、ラッキーかなと、思います。で、ヨネ君がリタイアした、抜けてしまったので、3人で進んでるわけなんですが、このあてがわれてるカヤックが2人乗り2艇なんですね。なので、1艇を2人で漕ぐっていう前提の、状態なんですけども、3人しかいないんで、1人はもう1艇を1人で漕がなければいけないという、ことになってます。そうなると、一番、パドリングの力のある容器が、1人だけで漕いでるということで進んでいるようです。ただ、カヌー、カヤックっていうのは結構舵取り役がね、結構重要で、普通はこの後ろに、座った人が舵取りをしながら、船をコントロールしながら進んでいくということになるんですけども、そうすると、鉄とアーチャンの、艇は、鉄の方が当然リバーガイドもやってるので、経験があるので後ろで、漕いでるんですが、ただ、ダブルブレードのね、カヤックは、容器ほどね、経験があるわけではないので、その辺の手のコントロールがね、少し、どうなのかなと。これがヨネがいれば、技量がもっと高いんでね、容器とヨネで、それぞれの船のコントロールをして進んでいけるところを、それができないという状態なので、まあ、あの、ちょっとこう想定外の事態で苦労しながら進んでるとは思います。で、あとこの川すいません。ダブルブレードってどういう意味ですか？あ、えーっと、ダブルブレードっていうのは、パドルの水かきの部分ですね。平らな部分が左右両方についてるものをダブルブレードと言います。で、それで漕ぐスタイルの、乗り物というか、をカヤックと言いますね。で、逆に一方何があるかというと、シングルブレードっていうのがあって、水かきの部分が片方しかないやつ。ラフティングなんかはシングルブレードなんですけども、で、シングルブレードで漕ぐ乗り物をカヌーと言います。それがカヌーとカヤックの違いなんですけども、今回はカヤックということで、ダブルブレードでやってるんですけども、あの、まあ、て鉄はラフティングガイドでね、やってますけれども、基本的にシングルブレードなので、そっちの方が使いが慣れてると思うので、ダブルブレードの、漕いでる量はちょっと少ないということで、ですね。はい。で、ですね、こういう、カヤックに関しては、体力以外のね、技術面での、差が
結構大きくなります。そこが面白いところなんですが、特にこの今進んでるこのパラグアイの川なんですけども、増水して流れがね、まあまあ速くなっているようです。で、流れがある中で、こう見てわかるように、すごく蛇行してます。非常にこう、ぐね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 曲がってる川になるので、結構ね、水の流れがですね、本流の部分があっちにぶつかったり、こっちにぶつかったりするわけなんですね。で、その本流の部分に、一番川の流れの速い部分に乗り続けられるかどうかっていうのが、非常に進む速度に影響します。で、これ本流からちょっとでも外れると、もうものすごい失速をするんですね。なので、川の流れを、読み切って、ちょっとでも外れずに本流に乗り続けることが長くね、ずっとできるかどうか。これが、流れのある川では、漕ぐ力よりも本流に乗り続ける力の方が、速度に影響します。その点、リバーガイドのね、容器とか、鉄は、その辺も十分、普通の多分選手の人たちよりも、そういう技量があるので、その辺は有利になるかと思います。で、特にこう曲がりくねってると、そういう、本流がものすごく変化するんですね。えーまあ、一般的に言えば、あの、このこういうふうに川が曲がってたらですね、このカーブの外側の方にね、遠心力でというかね、本流が寄ってきます。で、ここをショートカットしようとして、こっち側の内側をショートカットしようとすると、流れの遅いところに捕まって、逆に遅くなります。とかね、非常に川の流れっていうのは複雑なんで、そこにまた岩がね、大きな岩が一つあるだけで流れが変わりますんで、そういうもう目の前の状況を見て、多分ね、もう50センチずれたら、もう速度が変わるぐらいの、それぐらいのシビアさで、川のラインを読んで漕ぎ続けてます。ので、それをいかに常に読み切って、それを乗り続けられるかどうかっていうのが重要になりますね。ただ、夜間だと、ほとんど見えないと思うので、夜間は、それは非常に難しくなると思います。が、それにしてもですね、そもそも川の流れが読めるか読めないかっていう差が大きく出ますので、これだけ曲がりくねった複雑な川では、その辺ではイーストインドは有利じゃないかと、思います。ので、これからどんどん前のチームを、追い上げていくんではないかと、思われます。はい、以上です。はい、ありがとうございます。この川のセクションが終わったところが、TA2 というところになりますね。トランジットに。で、今、この TA2 のところに、このわさわさっとこう、選手がいるところですね。ここに今、ヨネ君が、待機しているという情報が入っています。うまくいけば、ヨネ君とここで合流ができるかなと、思いますので、ちょっと現地のレポートを待ちたいと思います。ちなみに、このゼッケン、色がついてるんですけども、まず青い色は、これはフルコースでずっと進んでいるチームを表します。で、黄色になっているチーム、ここはショートカットになった、関門にかかったチームですね、といったチームです。で、緑の、チームは、これは、ペアですね。通常4人でやるんですけど、2人で、やるチームです。で、黒、これはもう、リタイアをして完全レースをやっていないチームになります。で、赤、これイーストウィンドも赤なんですけど、ここはランク外ですが、レースは継続していますという、そういうチームの区分けになります。